のスタート。さあどうだ、スタートは大湯がいいか、また大湯がいいか。さあ野尻が締めに行く、野尻が締めに行く、アウトサイドに振った大湯、インサイドは野尻。さあまたロケットスタート、大湯抑えたのは野尻。2番手大湯でもジャンプアップ、おっしゃ、後ろちょっと1台飛び出しているセルモですかね。さあそして大湯が前に出た、大湯が前に出た、すごい、コカ・コーラで大湯が前、すげえ。そして2番手命に、3番手が宮田、ありましたよ、ね、6番手ぐらいですかね。さあ後ろ山下健太、すごい、見当たりとともに襲いかかる。ここはオーバーテイクを使ってるでしょう。1コーナー山下健太前、これで4番手。10秒のペナルティストップ、何があったか。平川亮、一般的合意事項違反って、この具体的なことがわからないんですけれども、はい、何かもう根本的なところを何か違反してるってことですよね。ルーキー、あーちょっとなんだ、また回ってしまった。いまいちコーナー回ってた。あージュリアのアレジストップ。そして平川は今ペナルティを消化して、これでも平川ラッキーな可能性あります。そうですね、セーフティカーが出れば、セーフティカー出ますか、はい、セーフティカーです。これで平川はちょっと命拾いしましたね、うん、はい、最後尾にはなりますけれども、ただトップとの差がなくなります。一気に入ってきます。あーローソン選手やっぱり開ける、前を開ける。平川はそっか、うん、10秒ペナルティがあったんで、もうそのまま行く。さあ、はい、前どうだ、誰が前だ、誰、ピッタ、野尻選手が前に出ました。野尻の前だ、なんと野尻が前に出てる。もう坪井3位、そして坪井は3位、ここは変わりませんね。ローソンが、あ、ローソンが遅れ、4位が山下健太、5位宮田とも、6位リアムローソン。どうだ、あ、ここのあれですね、アンセーフリリースを避けるために2台来ちゃったんで、でこれでまあ問題なかったんですけど、やっぱり車が多い来てるんですけど、前ブワッと出れた。うわー、これはさあレース再開ということになります。ちょっと野尻が伸びない、後ろから大湯が来る。うわ、さあ大湯が伸びてくる、大湯が伸びてくる、どうだ、2番手争い、事実上のトップ争いだ。大湯が伸びてきた、アウトサイドから大湯が伸びてくる、サイドバイサイド、どうぞ1コーナーインサイドは野尻、アウトサイド大湯、どうだ、タイヤスモーク上げたが、これは止まれない、ここは止まれない。そのまま順位キープできるか、なんとか守った。ただタイヤ大丈夫でしょうかね。平川行く、さあ落ち着く、さあ落ちた、坪井が来る、坪井がアウトサイドから、これは難なく抜いてった。坪井3番手、おーいいよ、実質2番手、すごい、近づいてきた。インガーを守る大湯、アウトサイドに振る山下健太、山下健太これ前に出られるか、1コーナーの勝負、どうだどうだどうだ、おお、クロスライン、うわもう1回、エアガローが抜けたか。これでリアムローソンが来る、リアムローソンが来る、ローソン、ローソン、リアムローソン、コーラコーラアウトサイド、押し出された。インを守ったか山下健太。さあ後ろからリアムローソンが来た、アウトサイドに振る、これは OTS を使っているか、難なくいけそうだ、うん、さあリアムローソンこれで4番手、事実上の3番手か、急激に、あ、完全におかしい、完全におかしい、これ福住にも抜かれる、トレッドが取りかかってます、表面が取りかかってる大湯、これはもうピットに入るしかない。今タイムペナルティ5秒っていうのが15号車、えリアムローソン、あら、え、なんとセーフティーカーの手順違反で5秒のタイムペナルティがリアムローソンと坂口セナに出てしまいました、これね、ピットロードに入るときに、はい、多分あの間合いを開けすぎたんですかね。さあ後に王者のプライド、昨日の逆転が眠れる獅子を目覚めさせた、2連覇のプライド、3連覇に向けてチームメイトの新人ローソンには負けないぞ。野尻智樹第2戦優勝、そして坪井が2位、3位に山下健太、4位宮田里友、そしてタイムペナルティのリアムローソンはおそらく5位。素晴らしい走りを見せました野尻智樹、3連覇に向けて王者の貫禄、はい、野尻がこれで優勝しまして今シーズン初優勝、坪井が2位、そして山下健太が表彰台ということで、この3人が表彰台にこの後登ります、宮田里友選手4位、リアムローソンは5秒のタイムペナルティ5位にダウンです。